よ。もう女の人が中に入っていって、うん、ではい、おみくじを持って出てきました。かわいすぎ、ね、うん、うわかわいいでこれをこうやって出すんよね、うん、はい、これです。どこ見ればいいかわからんね大吉とかじゃないよ。じゃないね。ちょっとまた台湾人の友達に聞いてみます。これは夫の分ですね。うわ、女の人出てきた。おー、はい、大丈夫よ、ね、うんうん、次に出す。おー、わかりませんだから今から行きましょう。楽しみ。台湾人ってカラオケ大好きだよね。大好きやねあと上手だし。確かに上手やね。上手だね。うわ、あ、見て、175段ある。じゃあよって。わー最悪じゃあよ、じゃあよ、じゃあよ。疲れるね。疲れるね。疲れた。疲れたね。気持ちいい。あ、着いたよ。疲れた。来ました。お出迎えや。タイヤル族のこのタトゥーのやつとか。せやね。みんなボート漕いでるよ。みんなやってるな。うん。このアーチェリーフィールド行きたいね。で、ビアハウスもあるからそれもちょっと行きたいな。ねえ。ボートはどうする？ちょっと暑いね。一緒に飲むのかな。違う。ああ、そういうこと。弓矢やろ。あ、そういうこと。平和やね。平和。あるんかな、ほんまに。やりたい、やりたい。先にここでお茶休憩してからあれやろうか。アーチェリー、うん、弓矢500円くらい120円。あとどれがいい。どうやろうね。この手前のやつにしようか。うん、結構大きいよね。大きい、結構大きい、ね、身長ぐらい。あ、ちょうどほんまに身長ぐらい。身長ぐらいだね。うん、どこでもいいと思うよ。真ん中ぐらいがいいから。行きますよ。はい、全然できる気がしない。これ全然できる気がしない。はい、行け。全然あかんやん。これね、すっごい硬い。めちゃくちゃ硬い。おお、向こう前届くようになったな。嘘。おお。
当たってるね的に。ラックスワン。え、そうなの？え、そうだろ？初めて見た。めっちゃ集まっていってる。すごい。見ないよ。見ないよ。気持ち悪い。見てこれ。うわ、決めてる。これすごくない？見て見て見て。うわー、気持ち悪い。気持ち悪い。青虫みたいな動かなさが。え、初めて見た。これグロいから乗せられへんよ。乗せれるよ。グロいよこれ。すっごビール2つ、うん、私はゴンドラ買った時にもらったクーポン、うん、そうです。こう上がってきて2階に来ました。ひょっこりはん。こんな感じです。ありがとう。乾杯。乾杯。あ、うま、はい、ドイツビールや、うん、これはドイツビールなの、台湾ではない。バーグオピーチオ。かけご飯を頼んでみました。原住民名物でもあります。美しい。美しい。いただきます。あ、うまっ。どういう味？もちもちで、あれ、赤飯みたい。石で固めて。